にちは、フリースタイルフットボーラートミーです。フリースタイルフットボーラーノルです。よろしくお願いします。はい、今回はですねいきなりぶっこんでくんなよ順序っていうものがあるだろ。もう半袖短パンだしね、暑くなってきたんでガルガク早食い競争をやりまーす。ベタですね。いやこれ本当に頭キンキンになるのかっていう。袋を開けて全部食べて口の中になくなった人から1位です。ドン。やばい、これやば、これすごい早っ。あ、やば、俺、ま、無理なんで早いのか、そんな。あ、はっ、早っ、やば、早くない？俺、絶対無理だ、これ。マジ？俺はもう罰ゲーム負けたくないんだ。あ、違う、罰ゲームやってないんだ罰ゲーム負けたよし、頭痛い。よし、僕これ頭痛くなんないですね。今回強いね、トールリアルに。まあ意気込みが違いますからね。やべ、涙出てきた今日トミーさんダメだはい、ということでガリガリ君早食い対決、トミーさんの負けです。罰ゲームはトミーさんです。今回の罰ゲームは、ちょっとそのっちがこのクローバーチャレンジの T シャツを多く吸っちゃったので、間違って多く吸っちゃったので、ちょっとこの分はトミーさんに売ってもらいたいなと思います。販売しろと。はい、そのっちのケツを拭けと。そうです。目標ノルマが10枚です。はい、10枚。10枚で期限が、5月末となっております。これいくらで売るんだっけ。3500円です。3500円、皆さん買ってください。お願いします。はい、で5月末までに目標の数売れなかったら、はい、全て買い取りになっております。3万5000円。3万5000円。3万5000円なりきついな。3万5000円、僕生活できなくなっちゃうよ。3万5000円も取られちゃったら。頑張ってください。はい、ということでですね、はい、まあ、3万5000円払わないようにね、皆さんにね、ちょっとね、クローバーチャレンジの T シャツお届けしたいなと思うんで、皆さんね、買ってください。よろしくお願いします。まあ、Twitter、Instagram、まあ、Facebook、DM くれたら嬉しいなと思います。まあ、基本的にですね、5月中はクローバーチャレンジの T シャツ僕持ち歩いてるので、まあ、会いに来ていただけたら送料は無料になりますし、まあ、皆さんもお得ですし、まあ、僕もお得なのでね、ぜひね、会いに来てパフォーマンスね見て、クローバーチャレンジの T シャツもらいに来ていただけたら嬉しいなと思います。はい、はい、これでいいでしょうか。いいです。はい、頑張ってください。はい、じゃあ頑張ります。